およそ400メートル先、左方向です。まもなく左方向です。およそ400メートル先、原町田橋、左方向です。まもなく左方向です。およそ400メートル先、原町田3丁目、左方向、高尾相原方面です。まもなく左方向です。
およそ 1.5km 先、右方向です。
700メートル先、朝日町、右方向、府中方面です。およそ300メートル先、朝日町、右方向、府中方面です。まもなく右方向です。この先、しばらく道なりです。